水くせえこと言うなよ、おばちゃん。恩人の葬式に面出さねえ恥知らずがいるか。今日は祭り好きだったあの人のためにも笑って送り出してあげて。なんでこんなに早く、なんでなんだ。あの銀さん、お願いだからこんなところで喧嘩だけはやめましょうね。今日ばかりは俺たちも二人に倣ってしめやかに親父さんを送ってやろう。なんだかふざけたお経を読んでますね、あのお坊さん。なんですか銀さん。おい、あれ、なんだってんだ。いやあれ、おい、あれ、なんだよあれ。はっきりしてた、ハキハキしてた、半透明じゃなかった。おっと、二人とも何やってんですか。ダフリってお前死んでんのあっちだからね、あっち本職だからね。まずいぞ、この葬式下手をやらかしたら。もう遺族の方も私たちも終わってるんで、残ってるのあなた方だけですよ。じゃあまずお前が行ってこい。ふざけんな、お前が行け。昇降台前に座り、家に合唱。お前なら必ずやれると信じていたぞ。今日の調子なら無事葬儀を切り抜けられるんじゃねえか。意外と坊主に一撃。花からまるまる違うだろうが。早く葬儀を立て直すぞ。フローチャートに作業を一つ加える。遺族と坊主に一礼。のっけから一歩も前に進めてねえじゃねえか。もういい。証拠はいいから坊主だけ蘇生させて帰ってこい。とにかく坊主の救出を最優先にしよう。まず坊さんを蘇生。このままではおやっさんの葬儀がめちゃめちゃだ。俺がこいつらの責任を取って。迷惑かけてすいませんでした。これ遺族の遺族。新八。もともと四六時中白目向いてるお茶目な連中なんで、休んだら元に戻ると思うんで。とにかくなんとか魂取り戻さねえと。取り戻すって一体どうやって。確か親族は頭の方を持つんだったよな。そう思ったら気のせいだった。やります、ぜひやらせていただきます。はい、はい、せー。ちょっとどんだけバカ力出してんですか。踏んでるか。すんげえ町当たりなことになってるから。ウニロー、そば作り出してる。魂でそば作り出してる。仏様は大事にしないと。まずは無理しないで、そっち側に折れてこう入ってった方がいいよ。おい、親父がもう限界だ。車寄せろ、俺が直接回収する。どうなってんだ。荷台から無数のツッコが生えてるぞ。おばちゃんならできる。何百回何千回親父のツッコを見てきたあんたなら、今からでも遅くねえ。立派に葬儀をやり遂げて親父を見送ってやろうぜ。そこだ。話してるけど話せねえ。つうかババってめ、どこ捕まってんだ。よろずやの旦那、土方の旦那。親父のやつ、おっちんでまで何やってるのかと思えば、やっぱ家出だよ、家出。エリザベスが家出だと。あれ、この人誰だっけと思ってたな。それは家出もするわ。よくよく考えたら俺ここしばらくあいつと直接会ってねえよ。一体俺たちの間に何があったんだ、エリザベスよ。ズラじゃないカツラ。いや、誰も何も言ってませんよ。余計なことは語らん。例えばこのセリフもシンプルで分かりやすいだろう。何か異変があった臭いセリフが。お、これは同じ床屋で借り上げたんですか。この混迷した世の中を救うのはか。ふらつく足で前進する俺たちの目にその時飛び込んできたのは、それがフミコバーと俺たちの出会いだった。いや、どうでもいいんだよバーさんの話は。おい、やべえよ、完全にいい話系にシフトチェンジしたよ。もう絶対に出てこねえよ。あんたも物好きだね。ここで突っ込まなかったらもう絶対突っ込むとこねえぞ。情報も全く関係ねえし。つうか、これ一体どんな紙芝居なんだよ。また勝手に階層入っちゃってますよ。お願いだから要点かいつまんで手早く済ませて。思い出してはいけない気がする。待てよ。気づいてるんでしょ、こうして地球人の皮なんかかぶっているけど、私はこの星の人たちの笑顔に触れて自分の本当の使命を見つけた。あなた人の作った、どうやら消された記憶を取り戻したよね。その名を幻の傭兵部族、白い悪魔蓮舫。あなたがずっと彼のことを忘れていたのは、彼に記憶を消されていたから。あ、ちょっとあんま近くに来ないで、音とか聞かれるの嫌だから。幻の傭兵部族とはよう言うたもんじゃ。ズラ、そのホワイトペースじゃ宇宙には行けないあるよ。ああいうカタパルトなんだ。彼はあなたが思うような純真な人じゃない。あら、気づかないの？頭の上天女が待ってるわよ。は、
早い。短い間でこうして多民族が分かり合えるのだ。もう地球滅ぼしていいだぞ。やつらが来る前に江戸を滅ぼすつもりか、お前。なんであんたら海援隊がこんなところに。どうやら間に合ったようでよかったぜ。ズラか。まっこと久しぶりじゃのう。ジンなら DVD 絶賛発売する。もうジンのことはええ言うちょるだろうが。おかみさんは雨に濡らして天国のおやすさんにどやされちまう。なんで何も答えてくれないの。なんでいつも優しくしてばかりで黙ってるの。突然降り出した雨に打たれた人たちが次々と仮面のような表情になり、あの雲が地球を覆った時、地球は蓮舫の手に落ちるぜよ。海援隊公開日誌9月9日。お互い腹の中は見せ合った気に。わしゃまっこと感動したぜよ。スマイル地球へ。宇宙から地球に股間を返して病原菌を運ぶのが、おのおの胸に手を当ててみれば分かる通り金時。金時じゃねえっつってんだろ。ズラ、おいしい商売話を持ち込んで奴らを釣り上げる。我が船団の貨物に大量に積まれた武器と海援隊による支援。海援隊一世一代の大商いじゃ。もうそれはいいっつってんだろ。お前こんなでっかい船でも船酔いすんの。もう船に乗るのやめちまえ。気づかなかったよ。行けるってそれな。ああ心配いらん。カグラ、お前入れてやれ。お前もでけえだろ。やる。なんか言ったか。あ、一体どうごまかすつもりだこれ。どんな顔してたらいいんだこれ。何を増やしてんだ。一体どんな運動やってんだこいつら。おい何やってんだ。ほぼやめろ、離せ。どうやら第一関門は突破。うまく敵の巣に潜り込めたようね。ベダ教はその強さと謀略で元帥にまで成り上がった最強の蓮舫。なんとかあの喉元に近づかねば。いつもみたいにカレーに納豆かけたりしたらダメだからね。なんだこの星。なんでファミコンカセットご飯にかけて食ってんの。こんなもん戦前に兵士どもに食わせるた。バカにしちょるぞ。何やってんだサンバカ。危ない。お言葉ですがベーダ教、地球はそうたやすく落ちる城ではない。その通りでしょう。しかし大切な兵を消耗しては。せっかくここまで潜り込んだのを突っ込み一つで無駄にしないで。あの雨で混乱した地球にガンサムで奇襲をかけるのがベーダ教の狙い。エレン将軍の率いる先鋒部隊がガンサムで地球に乗り込む前に。そっか、なら新八の色が変わってたら気づくわけないやろ。いや気づくだろ。地球に浮かぶあの雲こそ我ら蓮舫の正義の証である。これでキャツラは無力化できるはずだ。戦地では仲間の声だけが頼りじゃ。すまんの、戦を前につい昔の血がたぎっての。みんな皇帝に出る宇野大会だ。なんで皇帝で宇野。どんだけ宇野やりてんだよ。みんな地球を愛しているんですね。僕もそうです。なのになぜ侵略なんて。出撃命令ある。こんなに早く。心配いらん、準備ならもうできた。カツラさん。蓮舫は俺が止める。たとえエリザベスを切ることになろうとも。まあそれまでドガーに巻きつかれても耐えられればの話じゃが。そうとなれば私たちも一兵でも多く奴らの出撃を足止めしなきゃある。この短い時間に何かやってきたんですか。みんなが部隊を引きつけていてくれたから。すごい、ベーダが夢中になるわけだ。おい、タツマ、おめえ商人なんぞになって腕はなまっちゃいめえな。さあの、侍が。てめえらの星、侵略しに来ましたよって。魂を守らんと叩こうた、わしらん名を。代表者のダブルドラゴンの片割れの方ですよね。ライトですか、レフトを守ってんですか。暴れるって。暴れてんの俺一人じゃねえか。いいえいいえ、あれは商売のイロハを知らぬひよっこ。今宵紹介する商品は白い悪魔ならぬ白い妖精。白い悪魔と白い悪魔が戦わせてみるか。このまま戦えばいたずらに互いの兵を削るだけじゃ。人から見ればただの傷だらけの古びた鉄の塊。